ああ、結局赤組は2位ですか。田村さん、田村さん、おめでとう、白組1位だね。今年の白組強いや。いやいや、みんなのおかげじゃないって。だって田村さんの障害物競争1位だったじゃん。見てたよ。白い粉の中から飴探すやつ早すぎない？パーないね、田村さん。あれどうやってやったの？後で教えてよ。田村さんさ、その鉢巻きってもういらない？いや、よかったらもらってもいい？いや、実はさ、俺3年連続赤組なんだよね。どうせだったら白い鉢巻きも欲しいなって思って。もらってもいい？ありがとう。お返しに。いる？